はい、皆さんこんにちは、村長です。先日は僕がですね、開発したチャット GPT を使ってメロディーを引き出そうと、そういう世界初ともいえる試みをやりました。かなりたくさんの方が関心を持って動画を見てくれたということなんですが、僕も動画の中で話してましたように、まだね、50点もいかないよねみたいな話であったり、チャット GPT が長いメロディーを作ってくれない、まあそんなようなことがあったわけです。本音と正直なお話でした。でもですね、時代というのはこの AI 時代ですね、僕も正直意地があってですね、プロとして音楽を作ってきたわけです。メジャーのミュージシャンの方のレコーディングもさせていただいたこともあります。ですから中途半端なままで終わるつもりはなかったんですけれども、時代を待たないとしょうがないこともあるだろう、そんなお話もしながら、でももっとよくできないかということで、プロンプトの研究をし直したり、そしてシステムロールというのもやってみました。このシステムロールを扱えるのは、僕が作った Windows バージョンのチャットエキスパート、これでしかできませんので、まあそこはちょっと今日は横に置いておきます。そしてこのように専用のサイトを作りましたので、また見ておいてください。概要欄に貼っておきます。では順番に先日の復習にもなるんですけれども、まず一番先はですね、この GPT プロンプトジェネレーター for メロディという、これをですね、ウェブアプリにしましたので、皆さんはそれを使っていただきます。ここの1回目のリンクですね、ここを押すとですね、はい、こんなようになります。ここでキーを選択します。D メジャーでやってみたいと思います。ジャンルをジャズ、そして BPM は好きなようにやっていただきます。ちょっと変えておきましょうか。はい、130ぐらいにしておきましょう。そしてキーの高さ、 D の3から G の4まで、この辺を使ってくださいねということです。そしてここで作成小節数を32ぐらいにしておきましょう。そして8ビートの曲、楽器はハーモニカソロ、これをちょっと選んでみたいと思います。音符数は多い目で、そして音程の高低差は普通にしておきます。休符は一応なしとしますが、これはですね、チャット GPT がいろいろ考えますので、休符のマークというのはノンというのでマークしてきますので、休符も入るかもわかりません。ここでプロンプト生成を押します。するとこんなような長いプロンプトができますので、プロンプトをコピーします。そして OK を押します。そうしまして、ここでチャット GPT の方に行きます。一旦ニューチャットにしますね。はい。ここで一応ですね、僕は GPT-4 でやってみたいと思います。今のものをペーストするんですね。コントロール V、Mac の方はコマンド V ですね。それをやっていただきまして、そしてチャット GPT に問い合わせします。早速書き始めました。コード進行は指定していないので、チャット GPT はコード進行も作ろうとします。D メジャー7からスタートしています。ジャズというふうにしましたので、ちょっとセブンスコードが多いです。ここからがメロディーです。このメロディーの形式を僕は村長スタイルコードと呼んでいます。ここでこの村長スタイルコードを使って回答をしてくるわけです。ちょっと待ってみましょう。前回の動画まではこれがですね、ものすごく短くしか出してくれなかったりして、ちょっと寂しいなという感じだったんですけれども、これはしっかりとメロディーを奏でてくれています。メロディーを奏でるってね、でもどこにもメロディーはないわけです。これが僕が考案したチャット GPT の AI 頭脳から音楽のデータをコードで引き出そうという試みです。はい。ここの部分でメロディーの部分をこのように選択します。そうしまして、コントロール C、
コマンド C でコピーを取っていただきます。はい、あえてこのホームページのところに戻りましたが、本来はここに戻る必要はありません。皆さんブックマークを使っていただいてですね、今度は GPT メロディープレイヤー、これを僕はもう一つのソフトとしてウェブアプリを作っています。ですからここにリンクがありますので、最初の方はこれでしてください。2回目以降は皆さんブックマークをしておくと便利です。ここにペーストフロムクリップボードというのがありますので、これを押すと今のコードがここに貼り付きます。そして必ずここ重要ですよ、変換というボタンを押してください。はい、するとですね、このように変換されます。変換されないときはちょっと理由が多分あるんだと思うんですが、通常はこのように変換ができます。そうしまして、ここでリスンメロディというのがありますので、これで音を聞いてみることができます。なかなかいいメロディでしょ。これをですね、DTM なんかをやってる人は、この MIDI ファイルを保存することができるんですね。はい。こうしまして、MIDI ファイルを保存します。今はメロディー6というのになっていますが、これで保存できました。これがそのホルダーです。メロディー6というのがあります。もちろん先ほど聞いてみたので、もう確認する必要はないんですが、はい、こっちの方が音がいいですので、皆さんね、MIDI に書き出して、そして Windows Media Player とか、Mac でしたら iTunes でしょうか。それでですね、再生ができると思いますので、このようにしてください。もちろん DAW の方にドラッグ&ドロップで再生することもできます。そしてです、ここからです。これではメロディーができただけというので、ちょっと寂しくないでしょうか。今から半年ぐらい前でしょうか、僕はあまり皆さんが知らないようなファーストソングエディターというかなり前から作られているソフトをご紹介したことがあります。ちょっと立ち上げてみます。はい、このアイコンです。はい、こんなインターフェースをしています。今ちょっとデータが入っていますので、まずは新規を押しましてカラーにします。はい、空になりましたね。そしてここで外部印刷というのを押しますと、インポートというメニューが出てきます。そうしまして、先ほどのこのメロディー6、これを開きます。はい、このように先ほどのメロディーが読み込まれました。ここでですね、ジャンルなどを選択します。ポップス、 J-POP を選びましょう。そうしまして J-POP デュオというのをちょっと選んでみます。そして鳴らしてみましょう。ちょっと僕のイメージからするとアレンジがいいとも言えません。今度はジャズということにしてましたので、ジャズのフュージョンを選んでみましょう。そうしまして、もう一度鳴らしてみます。
はい、こうなりましたら外部からですね、今度はエクスポートですね、これをやってみましょう。そうしましてチャンネル1のフュージョンミディとなってますので、これを保存します。そうしまして今度は DAW です。はい、ここからですねファイルの開くで開きます。そしてデスクトップのミディテンプ、ここにチャンネル1のフュージョン、これがありますので、これを読み込みます。ミディサウンドを読み込みます。はい。そうしますと、このようになりますので、これをちょっと聞いてみましょう。スタジオ1の標準の音源ライブラリーで音が鳴ることになっています。こんな感じです。どうでしょうか。もちろんここから編集をしたりとかっていうことはもう皆さん DTM をやってる方なら想像がつくと思います。もう一度おさらいをします。そして概要欄からこのサイトに行ってですね URL をゲットしてください。そしてですね、まずは GPT プロンプトジェネレーターでプロンプトを作ります。こういう感じのプロンプトができるようになっています。そうしまして次はチャット GPT に行きます。そしてその後ですね、今度は GPT メロディープレイヤーというのがありますので、これで音を鳴らしたりもしくは MIDI に保存したりとかということができるようになっています。そしてその後は今日はですねちょっとおまけとしましてファーストソングエディターというソフトをご紹介しました。これは基本的には無料で、少しジャンルとかを増やすときに確か3000円ぐらいの費用だったと思いますけれども、それでですねぐーんとバリエーションが増えるというふうになっています。こういう流れでですねチャット GPT の AI 頭脳にある音楽の理論、音楽の情報、それらをですね引っ張り出すために僕が考えた村長スタイルコード、これを使ってですね音楽を奏でるというとっても新しい実験です。今後 AI はもっともっと自動でこんな音楽作ってと一言言うだけで音楽が作られるような時代にもう直面しています。でも完全にそういうふうに出来上がるとですね修正ができない、自分の思いにならない、そういうことが起こります。僕の開発したソフトはその中間を行くぐらいでですね、時短ということとチャット GPT の AI を使うということ、そして自分で作る楽しみもある、これが僕のソフトです。ぜひ無料ですので試してみてください。村長スタジオでした。